今どんな夢を抱いてますか？中高生に向けて自習室を作ろうという。精密検査をした結果、余命10年っていう書かれた作者の方と、同じ病気っていうふうには診断されました。彼と一緒に作った花火の幽霊っていう謎解きコンテンツがあるんですよ。その時に作ったテーマソング一緒にやろうよっていう話をしてるんで、海外のスラングで物語の中に引き込んでいるのに、そこから現実にふと帰らせてしまうようなことをランプシェードって言うんですけど、作品ではあってほしいけど、僕とかその聞き手のあなたの話ですよ。これをみんなで歌うイベントを今後やりたいです。やろう。やります。